回作るのはこちらのタンクビスチェになります。ベスト風ビスチェと言ってもいいですかね。ビスチェといっても肩紐が太めにしてあるので下着っぽくならなくてね、普段に着やすいかなと思います。花のモチーフを格子状に並べたとても可愛らしい編み地です。使用する糸はこちらになります。湯沢屋さんのウォッシャブルコットンです。この前店頭で10玉パック980円で売ってたので買ってきました。こちらの糸はコットン 50%、アクリル 50% の糸です。25g で糸長が70メートルぐらいですね。かぎ針は推奨が3から4号ということになっています。色番は101番を使います。かぎ針は4号を使います。こちらがビスチェの概要になります。これは前から見たところです。裏側にも全く同じものがあると思ってください。これを筒状に編んでいく形になりますね。5センチ角のモチーフをつなぎながら編んでいきます。で、この部分ですね。ここはモチーフの半分、三角に編みます。そして肩紐の部分はこれ表からは3枚ですが、裏にも3枚同じだけありますので6枚分で肩紐にしています。それでは1枚目のモチーフを編んでみます。はじめに輪を作って細編みを8目編みます。その後はこれは長々編み3目の玉編みですね。これを8回編みます。最初だけ立ち上がり鎖4目ですね。そして角のところは鎖6目、真ん中は鎖3目で編んでいきます。指に2回糸を巻いて輪を作ります。輪の中に針を入れて糸を引き出します。鎖1目ですね。細編みを編みます。輪の中に全部で細編みを8目編んでいきます。8目編んだら糸を引いて輪を引き締めます。針を戻して最初の細編みに引き抜きます。次は玉編みを編んで鎖編み、玉編みを編んで鎖編み、四角にしていきます。まず鎖編み4目で立ち上がります。これは長々編み1目の代わりになります。次は同じところに未完成の長々編みを2回一度に引き抜きます。鎖編み6目編みます。これは角になります。次は、長々編み3目の玉編みですね。鎖編み3目です。長々編み3目の玉編みです。次は角になりますので鎖6目です。次は長々編み3目の玉編みです。次は鎖編み3目です。では残りもこの要領で編んでいきます。ここまで編んできました。最後は鎖編み3目ですね。最初の玉編みに引き抜きます。これで糸始末をします。糸始末は1枚ずつやっても最後にまとめて一気にやってもやりやすいようにやっていただければいいかと思います。では裏側に糸を出して絡めていきますね。
では2枚目のモチーフを編みながら1枚目につないでいきます。この角のところで引き抜き編み、玉編み同士で引き抜きます。玉編み同士で引き抜きます。角のところで引き抜きます。2枚目のモチーフ、細編み8目、玉編み1目編んだところです。次の鎖6目でこちらのモチーフの角のところ引き抜きでつなげます。まず鎖編み3目ですね。そうしたらこちらの角の鎖6目を側にすくって引き抜き編みします。次は鎖編み3目です。長々編みの玉編みを編みます。この玉編みとこちらのモチーフのこの玉編み、これをつなげますね。引き抜き編みします。鎖編み3目です。長々編みの玉編みを編みます。この玉編みとこの玉編み、これをつなげますね。引き抜きます。次は鎖3目です。角の鎖を側にすくって引き抜き編みです。これで4箇所つなげることができました。次からは鎖編み3目、玉編みという形でモチーフを編んでいきます。モチーフを2枚つなげたところです。ではまずモチーフ縦に4枚分ですね、つなげていきます。縦4枚モチーフをつなぐことができました。では次の列ね、縦4枚またつないでいきます。次のモチーフはこのモチーフになりますね。ここから玉編みを編み始めて角のところでつなぎます。玉編み同士をつないでまたこちらのモチーフの角とつなぎます。この位置まで編んであります。では鎖3目ですね。こちらのモチーフの角に引き抜き編みをします。鎖編み3目です。玉編みを編みます。この玉編みとつなぎますね。鎖編み3目です。玉編みを編みます。この玉編みとつなぎます。鎖編み3目編んだらこのモチーフのこの角ですね、ここに引き抜き編みをします。鎖編み3目です。玉編みをします。ではこのまま1枚モチーフを編んでしまいます。では次はこの部分ですね。この編み図になりますね。ここからスタートしてまた鎖6目のところで角でつなぎます。玉編み同士でつなぎます。でこの部分ですね、ここで1回引き抜き編みをして今度こちらのモチーフにも引き抜き編み2回引き抜き編みをします。そしてまたこことこことここで引き抜いてつないでいきます。この部分まで編んであります。では鎖3目編んでこのモチーフのこの角ですね、ここに引き抜き編みをします。
鎖3目です。玉編みを編みます。この花びらにつなぎます。鎖編み3目です。玉編みを編みます。この玉編みにつなぎますね。次は鎖3目です。このモチーフのこの角ですね。ここに引き抜き編みをします。そうしたら今度はこちらのモチーフですね。この角に引き抜き編みをします。鎖編み3目です。玉編みをします。次はこの玉編みですね。ここに引き抜き編みです。鎖3目です。玉編みをします。この玉編みに引き抜きます。鎖3目です。この角に引き抜きます。鎖3目です。では残り1枚モチーフ編んでしまいます。つなぎ終えました。こんな形になりますね。ではこのつなぎ方で4行ですねを20列、これは表身ごろなので半分しかないですけれども、裏もありますから20列つなげて筒状に編みます。モチーフを19列編んだところになります。20列目でここをつないで筒状にします。ここまで編んであります。では鎖編み3目編んでこちらの角につけます。鎖編み3目、玉編みを編みます。この玉編みに引き抜きますね。鎖3目、玉編みです。こちらの玉編みに引き抜きますね。鎖3目です。この角ですね。鎖3目、玉編みです。鎖編み3目、玉編みです。
鎖編み3目でこちらのモチーフですね。ここに引き抜きます。鎖編み3目、玉編みです。この玉編みに引き抜きますね。鎖3目、玉編みです。この玉編みに引き抜きますね。鎖3目、角の鎖引き抜きます。鎖3目、玉編みです。鎖3目、最初の玉編みに引き抜きます。こんな風につながりますね。でこの時に輪がねじれないように気をつけてつなぎます。では残り3枚ですね。編みつないで筒状にします。残り3枚の編み始めはこの位置の玉編みからスタートして鎖を編んでこの角につなぎます。そしてぐるっと編んで編み始めに戻るという形で編みますね。ではやってみてください。これで筒状になりました。ではこの部分モチーフ6枚分ですね。前身ごろに6枚、後ろ身ごろにも6枚モチーフをつなげます。前と後ろに6枚ずつモチーフをつなげました。次は肩の部分ですね。表から見ると3枚ですけれども実際には6枚です。肩のところもねこんな風につなげることができました。では次はこの三角の部分ですね。モチーフ半分、これを4箇所編んでいきます。こちらがモチーフ半分三角に編む編み図になります。まず輪を作って細編み4目ですね。ここは鎖編み5目でいきます。ここは四角のモチーフと同じ編み方ですね。で最後は三つ巻き長編みを編んで半分で終わります。指に糸を巻きつけて輪を作りますね。輪の中から糸を引き出して鎖編み1、輪の中に細編みを4目です。で糸を引いて輪を引き締めますが、この時にあまりきつく引かなくて大丈夫です。このぐらいにしておけばいいと思います。では鎖編み5目です。そうしたらビスチェのこの脇のところですね。ここに三角に編みつけていきます。これを裏向きにしますね。この角のところに引き抜きます。鎖編み3目です。細編みのところに玉編みを編みます。
モチーフの角に引き抜いて、三つ巻き長編みですね。これでこの部分三角に編むことができました。では残り3箇所ですね。こちらとこちらとこちらと同じように編んでいきます。半分のモチーフを4箇所編むことができました。あとは縁編みになります。それではまず上からやっていきますね。まず脇のところからいきましょう。ぐるっと細編みで1周拾います。このモチーフとモチーフの間の隙間のところから始めていきます。このモチーフとモチーフの間の隙間のところですね。ここに糸をつけて細編みをします。鎖3目のところですね。ここは細編みを3目。玉編みのところに細編みをします。鎖3目のところは細編みを3目編みます。玉編みに細編みです。鎖3目のところは細編み3目です。次はこの三角のモチーフ半分のところですね。ここの位置に来ています。まずこの四角と四角のモチーフの間のところから糸を引き出します。そしてこの四角のモチーフとこの三角のモチーフの間ですね。ここから糸を引き出して、これで細編み2目一度にします。ここは三つ巻き長編みしたところですね。細編みを5目編みます。輪のところに細編みを1目。ここは鎖5目のところですね。細編みを5目編みます。次ですね。次はこの三角のモチーフと四角のモチーフの間から糸を引き出します。そしてこの四角のモチーフとこの四角のモチーフの間、ここになりますね。ここから糸を引き出して、ここも2目一度にします。次からやっていきますね。鎖3目のところは細編み3目です。玉編みのところは細編み1目。鎖3目のところは細編み3目。玉編みのところは細編み1目。鎖3目のところは細編み3目。モチーフとモチーフの間の隙間のところは細編み1目。鎖3目のところは細編み3目。ではという形でぐるりと1周編んでいきます。1周細編みで拾ってきました。では最初の細編みに引き抜きます。では縁編みの2段目です。まず鎖1目で立ち上がって細編みをします。ここに鎖3目のピコットを編みます。鎖3目編んだらこの細編みのところですね。こうすくって糸を引き抜きます。次の目から細編みを3目編みます。次は玉編みの上の位置になりますね。まず細編みを編んで鎖編み3目。細編みのところです。ここをこのようにすくって引き抜きます。次は細編み3目。玉編みの上のところですね。まず細編みを編んで鎖3目。細編みのところこのように針を入れて引き抜きます。
次から細編み3目、ここは2目一度したところですね。ここに細編み、鎖3目、ピコットを編みます。次は斜めのところになってきますね。ここもこれまでと同じ感覚でやっていきます。まず細編みを3目編みますね。次の目で細編みを編んでから鎖編み3目、これをピコットにします。次の目から細編み3目ですね。次の目で細編みを編んでピコットです。次から細編み3目、はい、ここは2目一度したところですね。ここに細編みを編んで鎖編み3目、ピコットです。次はまた四角のモチーフのところですね。ここもやってみますね。まず細編み3目、玉編みの上のところ細編みを編んで鎖3目、ピコットにします。次からまた細編み3目、玉編みの上のところですね。細編みを編んで鎖3目、ピコットにします。次から細編み3目、モチーフとモチーフの間のところですね。ここに細編みを編んでピコットです。次から細編み3目、ではこのやり方で1周編み進めていきます。こちら側縁編み完成しました。では残りですね、この部分、この部分、そして裾側も同じやり方で縁編みをします。上の部分も、そして裾の部分も縁編みピコットを編みました。これで完成となります。完成サイズを測ります。